か。よろしくお願いします。どうもこんばんは。今日はキスバイ8終わりです。結構久しぶりの配信ですね。でも1週間ぶりぐらいかですね。お疲れ様でした。おつでーす。キスバイ8見に来てくれた人、そう、今日は1回公演で、明日はお休みで、明後日も多分1回公演。もう昨日おとつい、そのおとついのおとついみたいな、昨日の昨日の昨日から3日連続、初日から昨日まで3日連続2回公演だったんですけど、もうそれが終わって今日は1公演で、もう今日は早く終わってびっくりしました。2回やるともう朝から夜まで、あれなんですけど、今日は朝から夕方までということで、はい、今日は平日だったので、そう、平日の超お昼に来ていただいた皆さん、ありがとうございます。はい、そうです。まあ一旦舞台は休憩ということで、今日はゆっくりしつつ、覚えることがいっぱいあるので覚えます。明日もレッスン、レッスンな L、 タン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 、お、初日行きました。サイリウム白振ってきた、ありがとう。私もサイリウムは白振ってます。ヒコくん好きすぎるって、マジ？私はそんな好きじゃないんですけど物語はいいお話ですけどね。休みじゃなかった、そうなんです。何かと動いていますね今月は。思ったより喉大丈夫そうね。そうですね、でも朝起きたら毎日鼻声なんですけど、今は大丈夫そう。でもそんなにストレスかかるぐらい大声出してないんで、今回はいい感じ。っていうか今年は風邪ひかない宣言してるんで毎日元気。演出の助手のリサさんっていう人がいるんですけど、リサさんに、なんかみんな疲れてそうだけどセリカは今日も元気だねって言われてそう、でも私その時なんかすごい自分的に眠かったんだけど、それでもセリカは今日も元気だねって言ってくれて、え、嬉しいって思いました。元気そうって言われたらもっと元気出てきて頑張れました。なんかしんどそうって言われたらもうどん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 しんどくなっていくけど、言霊のようになんですけど元気そうって言われたらもうめっちゃ元気になってそう、毎日元気です。はい、皆さんは何が楽しいですか？多分ライブパートが一番
私はステージから見てて、皆さんはライブパートが一番楽しそうだなっていう感覚であるんですけど、そうで、結構メス猫っていう物語は評判良くて嬉しい。浜と私と七瀬とゆいゆいかレミちゃんが出てるメス猫、あれはなんか新喜劇してるみたいでめっちゃ楽しいあれはマジでおもろい。自分でやってても笑いそうになるんですけどでも稽古の時から結構メンバーも笑ってくれてて、あの本番も客席からクスクスと笑い声が聞こえてきて、私はホッとしています。めちゃくちゃうまいもんね。さよなの役、エムロードっていう猫の役なんですけど、めちゃくちゃ猫の鳴き声うまくてそう、だんだん日に日に上達していってることにも面白いし、七瀬もハイスペックな役が似合ってて日に日に七瀬も自分のね、そうすごいどんどんハイスペック彼氏感出してきて、今日なんかパソコンのやり方がなんかおもろすぎてちょっと笑いそうになったんですけど、まだ見てない方見に来てください。配信もあるので、多分21日が配信の日だと思います。そうです。友達に電話するときのゆいゆいのアドリブもおもろかった。そう、ゆいゆいは結構アドリブを入れてくれるんですよ。結構裏で電話のやり取りは毎回毎日やり取り確認するんですけど、ゆいゆいはあ、ここをどうやって言っていいかなって言って相談しながらやっています。おもろいよね。なんか友達の名前があやちゃんで、私があかねって言うんですけど、なんかあやちゃんじゃなくて本当になんかゆいゆいと喋ってるみたいで、私はすごく楽しいっていう。七夕のドラマがちょっぴりうるっとくる。七夕はね、感動的ですよね。流星くんのあのふざけた感じかと思いきや、最後はあのしっとりいいお話やんってなるやつね。はい、なんでバッグプレゼントするの？応援してほしいからだよ。あとはね、あのまあいろいろちょこちょこと出てるんですけど、出前とかマスクダンスとかいろいろね、ちょいちょいっていうのはあるんですけど、なんか全部面白くて、出前なんかは前回のキスキスキスでもやってて、前から面白いなと思ってたけど、今回も全く同じで面白くて、やりながら笑いそうになるメス猫の続編が見たいのですが、いやおもろいよね。どっちが勝つんだろうねでもあれ結構そのいろんな物語がある中でもメス猫結構物語
ページ数は多い方だったんですけど、気になるよね続編。私も気になる。最終的にこの猫と茜はどうなったんだろうっていう。っていうね。そう、まだ18、19、20、21、22、あと5日間もあるので、ぜひまだ見てない方は見に来てくださいませ。あ、蜂の物語も面白いよね。蜂は私はお稽古の時に代役で、ユーナの代役とかで入ったことあるんですけど、マジカオスめっちゃカオスで、もうずっと笑ってた。面白いあれは。めっちゃおもろい。あー、保護彼氏、アンドロイド彼氏もおもろいよね。あれも代役でやったことあるな。あれはちょっとなんか切ないような感じですよね。おもろいさもあるけど、ちょっとしっとりした感じ。初日ハチのメンバー笑いこらえてたもん。いや、なんかいつもハケてくるたんびに、ハケてくるメンバーの顔がもうニヤニヤしてて、こっちまで笑えてくる。男装のレベルが高い。それな。いや本当にそうです。男装メンバーめちゃくちゃかっこいいからね。本当にももちゃんとみゆのロミオの役もめっちゃかっこいいし、ティボルトとかマッキューシオとか、なんかねえ、男装してるメンバーめっちゃ似合ってるよね。今日は19時ぐらいまで配信をしたいと思います。今日はね、帰ってきて掃除しました。ワンピース、アニメのワンピースも私今1000話まで見たんですよ。ちゃっかり進んでるんですけど、1000話まで見ました。ありがとうございます。今日帰りながら2話見た。ついに1000を超えるというね。もうちょっとで追いつくからね。映画までには確実に追いつくことが分かりましたので、私は一安心しています。時間活用しすぎ。いや本当に有効活用しすぎです。で、私は他にもやることがあるんですけど、そのやることが全然手についてなくてね。もうでも明日やるんですけど、それは。はい、そう、ライブパートもね、あのめっちゃ話戻ったけど、ライブパートの撮影可能タイムもういっぱい撮ってくださってありがとうございます。サイン楽器大丈夫だった。あ、なんかステージリハ、小屋入りしたその日に
60部ぐらい書いた。でも全然余裕なよっちゃんでしたよ、サインは。そうです。ライブのあれはね、なんだっけ、毎日セットリスト違うんですけど、元カレですなあれ披露したり、ユニットがあったりとか。私は何やったっけ、ユニットキスだって左利きと、アイスの口づけと、唇に Be My Baby って曲とかね、やりましたけれども、いかがだったでしょうか。あとはあー、天の弱バッター、そう、天の弱バッターも2回連続披露して、思春期のアドレナリンとか、成功到底とかね、エイトの曲いっぱいやりました。あさってからのセットリストはあんま覚えてないんですけど、結構ありますので、まだ披露していない曲とかもあるので、多分それもお楽しみに。土日はライブ長いの、長め。でもそんな平日と変わらない気もするけど、平日はお見送りとか投げキス会っていうのがあるので、そんなライブ自体はあれどうなんだな、短くはないんですけど、土日よりかどうですか。今日は短く感じた。そうかな、そうだね、確かに。でも短い。でも土日はね、全員出てるから、ユニットが多かったりして、そうあれなんですね、曲数は多いけど私が出てる数はでも少ないかもしれない。そうですね、でもどの曜日もどの日程でも楽しめるようになっているので、どこ来ても楽しいです。ちなみにお見送りは19日の夜です。どう、投げキッス、あー、終演後の投げキッス会はおもろいですよ多分来た方は分かるんですけど、あーこういう感じねってなる。でみんななんか楽しそうだった、ファンの皆さん笑ってた、だから楽しいと思うまずくならないんだ。あ、意外とね気まずくないですよ。そう、めっちゃ気まぜっとかなと思ったんですけど、あんまり気まぜっとじゃなかった。普通に笑顔のあふれる現場です。メンチ切り合戦よりはまあマシだとは思いますけど、はい。お代理が投げキスシュールって書いてましたね。あ、そうです、まあ、シュールではあるんですけど、気まずくはないんで、当たった方は楽しみましょうねって感じランダム投げキスなんだ。そうです、なんか目の前に来た人にチュッてされるんで、推しメンじゃない人が目の前に来る可能性が高い。
だからそのこうファンの皆さんが客席の椅子のところで一列で待機してくださってて、そこでメンバーがステージ上に上がってくるんですね、出演者全員が。で絶対ファンの皆さんの方が人数少なくて、私たち2人で1人のファンの人にチュッてするみたいな感じなんですけど、その決め方がその目の前たまたまこう並んでて、お互い目合った人みたいな、こう並んでて端からじゃあ2人ずつ、この人はこの2人みたいな感じで、なんか適当に決まって、それで「あお願いします」みたいになってやるんですよ。なんでその自分のファンの皆さんとか、あ知ってるなみたいな感じの方はめっちゃそうそうイエーイみたいな感じなんですけど、あのえみたいな、誰のファンですかみたいな感じの時はちょっと若干気まぜっとですけど、まあそれはそれなんで、それしょうがないからね、別に誰でも投げキスさせていただきますけど、はい。できれば推しメンとその推しのね方がねやった方がいいと思うんですけど こうなんか私たちが一番気まずくなるのは、なんかこう目の前に立ってえみたいな、えなぎちゃんじゃないみたいな感じの表情される時いやなんかわかります、なんかあーみたいな、嘘でもあセリカーみたいな言ってくれたらいいやみたいな、そういう気持ちになることもたまにあるんですけど、まあ全然そういうのは少ないんで全然あれなんですけど、そうふふ楽しもうねみたいな思うんですけどいや今回は結構なんか楽しい感じなんでそういうことはあんまないんですけど、あのメンチ切り合戦の時はだいぶ気まずかったよね、あすいませんみたいなライト振ったけど見えたかな、そうペンライトはね、そう七夕の時必要なんで、ぜひ振ってください。うちわはダメなんですけど、ペンライトだったらいくらでも振っていいので、なんか私は結構白いペンライトの人をよく見つけて手振ってます。そしたらね、白いペンライト持ってる方基本セリカ推しの方なんで、あーって見つけれるんですけど、下はみゆちゃんも多分白色のペンライト推しサイリウムにしてて、でこうパッて見てこう手振ったらペンライトに下はみゆって書いてて、あみゆもそういえば白だったなと思って笑った。みゆちゃん青と白らしいよ。あね、そうですよね、青と白だった、下を見るって書いてたペンライト。私はねもう白とかにしようと思うんで、白とか真っ白白すけみたいな、そうとりあえず白かったら見るんでよろしくって感じでも白ってめっちゃ見つけやすいなんか自然と白いペンライトが目に入る。あとなんか赤と緑の
サイリウム振ってる人もいるんですけど、めっちゃクリスマスと思って、あれ誰なんだろう、めっちゃクリスマスカラーだなって思って見ちゃう。赤と緑になるかな、なるか、めっちゃクリスマスカラーだと思って、なんか言えねって何回も言っちゃう。クリスマスって、私赤と緑見たらめっちゃクリスマスって思っちゃうんですよね。やっぱでもエイトの色が青色、コーンなんですけど、ペンライトだと青色なので、青色振ってる方はやっぱ多かったね。天の川ランドではヒコくんと同じ色振ってるよ。そう、私いつも白いペンライト持ってます。でもなんか私が持ってるペンライト多分電池もうすぐで切れるんですよ。なんかあんまりその光り方にパワーがなくて、私のペンライト持ってるやつ、いつもなんか白なんですけど、なんかあんまり白感ないんですよ。白が一番電池使うのよねやって。そうなの、初知り。じゃあいっぱいストックしとかないとね、白色ペンライト。あれ白に見えなかった、あれ白なんですよ。なんか電池、なんかあれ本当に3回に1回ぐらいしかちゃんとつかないから、必死、早着替えしてペンライトつけるのに必死なんですいつも。私が出演している物語は結構平和な笑える物語が多いので、私も平和にやってます。最後の「風は吹いている」っていう曲披露するんですけど、最後の一番最後、もうめちゃくちゃ振り付け難しくて、あの風は吹いている、だからね、覚えるの苦労した、あの振り付け。なんか普通の風は吹いているの振りじゃなくて、そう、舞台用の振り付けだから、一回そのなんていうの、オリジナルの振り付けを知った状態で違う振り付けが入るとすごいね、頭が混乱しちゃうんですよ。美容室行くんですけど、セリカちゃん何カラーですか。私なんだっけこの色、落ちたね髪色、なんだっけ、ラベンダーベージュ、ラベンダーグレージュみたいな色です。暗め、落ちたな色、もっと黒かったけど。ていうか髪の毛おぼさおぼさ、帽子をかぶってたのでうねりがすごいんですけど、すいません。
直してなくて。舞台で見たらもっと明るく見えた。そう？マジか。めっちゃ綺麗、綺麗ですね。色。そう、セルフ照明。45分になったらランキング読みます。せりちゃん遠くからでも見つけやすいだって。嬉しい。今の髪色すごく似合ってるね。ありがとうございます。嬉しい。私もこの髪色は結構落ち着いてます。なんかこうあんまり気に入ってない時は早く髪染めたいなとか思うんですけど、でもあんまりそんな今はこれでいいかって感じ。一瞬見失って髪色で探したらなぎちゃんだった。そう、なぎちゃんは私が前やってた髪色と似てる。ライト当たった時でもね。今は私暗めなんでお気をつけください。長さも似てるしね。そう、確かに遠くから見たら髪の長さとかね、そういうので見極めるもんね。でもね、そう、意外とこう近くで見たらね、やっぱあれだけど、みんな違って見えるけど、私もこう遠くから見た時に同じに見えちゃう。確かに。でも身長でね、確かに見分けられる。でもその大勢いる中で私とナギちゃんだったら、私もそんなに身長高い分類には入らないと思うんで、一緒に見えそうだけど、まあ白いんで、そのあ肌白い人で覚えてください、見つけてください。でもあんまり肌見えてないよね。足しか見えてないから、あんまりそれも見極めにくいか。まあ頑張って見つけてください。すいません、はい、はあ、やばい、私化粧品欲しいんだった。化粧品欲しいなと思ってて買いに行こうと思ってたんですけど、今日忘れてた。推しはすぐに見つけられる。おお、確かに。そう、エレガンスのパウダー欲しいんですよ。もう絶対買う。でもそうね、ネットで買えばいいんですけど、なんかこう見に行く、行動する、なんていうの、そこまでたどり着くまでがなんかもうめんどくさいなみたいな。
思っちゃうんですよね。そう、化粧品は色も試したいっていうのもあるんですけど、でも普通にネットで買った方が楽なの。そう、ネットで買う楽さを覚えてしまって、そう、洋服とかもめっちゃその服屋さんで見て買う派だったけど、そんなネットでもいいと思ったら、そう、ネットで買うことも増えた。最近はそんな買ってないんだけど、最近何買ったか、ユニクロの T シャツ買った。でも今月のお話し会の服を買いに行こうとも思っている。一応そう。ハマが私も配信なうってきてダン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 、コラボするって入れたら、え、ありってきてる。これコラボできるんですか？どうやってするの？これどうやってするんだ？切り替えれるんかな。やったことない。あ、このコラボ配信どうしたらいいんかな。ちょ、これでちょっと写真を返して、一回切れちゃう。あ、じゃあランキング読んだ方がいい。これリクエスト、じゃあ一回試してみても、待って、でもランキングの人写真撮っとく。一応切れたら怖いから。はい、 OK。 一旦これで、あ、間違えた、サイダーに送っちゃった。これちょっと取り消そう。間違えた間違えた、サイダーにランキングのやつ送っちゃった。間違えた。はい、オッケー。ちょっと待って、じゃあ切り替えますね。あ、リクエストってこれどうやってやるの。ちょっとやり方なんか。あ、じゃあ一回切ってやり直した方がいい気がするよね。相談中。OK ってきてる。はい、じゃあ後でコラボ配信するので、今か、今からランキングを読みたいと思います。ちょうど45分に読むって言ってたしね。読みます。13位、りょうりょうアット。フェリーちゃん、舞台お疲れ様さん、ありがとうございます。書いてないけど。12位、中村キーアット。今日の服かわいいねさん、ありがとうございます。書いてないけど。
11位幻アットせりちゃん今日も大好きだよさんありがとうございます。書いてないけど11位幻アットせりちゃん舞台のお話面白かったよさんありがとうございます。書いてないけど10位スペースゴーアット明日もレッスン頑張ってねさんありがとうございます。書いてないけど9位春よしアットせりちゃんの配信は癒されますさんありがとうございます。書いてないけど8位慶一郎アットせりちゃん舞台面白すぎたさんありがとうございます。書いてないけど7位まさのぶアット舞台楽しかった次は20日に行くよさんありがとうございます。待ってます。6位ライチアットせりちゃんの SNS の写真毎日楽しみですさんありがとうございます。書いてないけど5位ジョークスノーアットせりちゃん今日も配信お疲れ様さんありがとうございます。書いてないけど4位ヨッシーアットひこくん推しお見送りの日行きますさんありがとうございます。ひこくん推しとか初めて聞きましたありがとう。3位中心アットせいちゃん今の髪の長さかわいいさんありがとうございます。書いてないけど2位トレオヤジアットせりちゃん、今日何食べたの？いっぱい食べました。そうなんださんありがとうございます。書いてないけどそして1位は中心アット舞台にライブパートお疲れ様でしたさんありがとうございます。書いてないけどはーいということで終わりたいと思いますけど今からコラボ配信をしたいと思います。はい、ハマとコラボ配信するのでツイッターに書こう。急遽ハマセリコラボ配信します。今からか今からでいいか。 OK そんじゃあまた後で一回切ります。絶対ハマセリ配信見に来てね。後でね。